ネタバレなしの映画紹介です。動画配信サービスやレンタル DVD で比較的簡単に見ることのできる映画をご紹介します。今回はバタリアン。監督はダン・オバノン。1985年の作品です。ケンタッキー州ルイビル。医療会社の地下倉庫に眠る陸軍管轄と思われる謎のドラム缶から怪しげなガスが漏れ出し、それが原因で死者たちがゾンビとして復活。人々を襲い始めるというお話です。出演はクルー・ギャラガー、ジェームズ・カレン、ドン・カルファほか、ゾンビ映画の元祖、ナイト・オブ・リビング・デッドが実話だったというコンセプト。低予算感が滲み出たホラーで、怖いのになぜかコミカル。その後展開されるゾンビ映画群に多大な影響を残した作品です。最後までご視聴いただきありがとうございます。できましたら高評価、チャンネル登録をお願いします。